これ誰誰だけできるでしょ選手権。皆さんこんにちは、シロックスです。ホタルです。こんにちは、平山優奈です。あっとっと、ハイオーバー、ウィッキーと動きました、カルです。デカブリーコラボアザース。はい、このコラボアザースも結構やってきました。そうですね、ね、みんなでコラボする機会が、はい、みんなでコラボする機会がね、まあ、結構年2、3ぐらいでやってるんですけど、ということはもうお互いのことを結構理解してきてるんじゃないかということで、はい、そこで今日やるのがこれ、誰誰だけできるでしょ選手権。まあ、簡単にルール説明すると、まあ1人、まあ、例えば僕がお題者だったら、この中に名前が書かれた紙があるのでそれを引きます。はい、例えばヒカルだったら、ヒカルしかできない技を僕が提示しなきゃいけない。でもこのヒカルって僕が引いたっていうのは他の4人には内緒で、知らない中でみんなは本気でその技をやって、本当にヒカルだけができるかどうかっていう勝負をしていこうと思います。はい、でまあ、皆さんはまだちゃんと僕らの得意不得意わからないと思うので、簡単に、まあ、自己紹介というかプロフィールを紹介したいと思います。はい、じゃあまず僕シダックスから。名前はシダックスって言います。で、得意種目は、まあ、釣りは力は強い、柔軟は、まあ、普通で、力がとにかくありますっていう感じで。じゃあ次、コウタロウ。名前はコウタロウです。得意種目は2個でも3個でもいい。ない。ない。力はカス。いや、ちょっと普通の人からですよ。基準がおかしくなってる。え、その力をカス。いや、じゃあ、いや、そこまででもないんじゃない。ゆうなちゃんがそしたらもう大変なこと。確かに。ああ、ちょっと失礼じゃない。いや、まあちょっともう一回。はいはい。名前はコウタロウです。得意種目はないです。絶対鉄棒とか言うてるだから、まあちょやろう。そこはもうその謙遜とかなしで、この中で俺より床うまいし、この中で床一番うまい。いや、自信持と。なんでこんなことをしてるんだ入りで。名前はコウタロウです。得意種目は床、鉄棒です。はい、力は弱いです。柔軟性はクソ。終わり。はい、自分の強みは天才です。はい、っていう感じですね。じゃあ、ゆうなちゃん。はい、名前は平山優奈です。得意種目は全部それなり。おお、いいね。力はない。柔軟性はある。強みはな、うん、おおって感じですね。じゃあミッキー、名前はデカブリのミッキーです。得意種目は跳馬です。はい、力は まあそこそこあると思います。うん、柔軟性は はないですね。自分の強みは鉄がでかいところ。おお、強みか。じゃあ次ヒカル、はい、名前はヒカルです。得意種目は強いて言うなら床。おお、力は弱め。あ、弱めね。柔軟性男子だと柔らかいもんかな。うん、強み強みないな、ほんと一般的。おお、逆にオールマイティかもしれない。あ、確かに。うん、はい、ということで5人こんな感じです。じゃあこれを、まあ、ちゃんと成功しないとそれぞれを理解していないということになりますので、今後の関係にね、日々が入りますので、ちゃんとやっていきましょう。はい、それではいきます。おー、チャンネル登録お願いします。僕からも。最初はグー、じゃあけんぽい。4、2、3、1。なんで私じゃんけんぽい。じゃんけんぽいったのに。ああ、そうそうそう。じゃあ、僕からやっていこうと思います。はい、じゃあ行きます。この人でやっていきます。 OK です。はい、はい、じゃあ、僕からのお題いきます。はい、いきます。あった、やっぱり。ああ、よかった。こわっ。いきます。おっ、いくよ。おお、みんなこれできる？できない。
やってみる。やってみる。着火まで。着火までで。うわー、まあ確かにね、その方がいいだろ、ちょっとアザスだったわ、俺。いきやす。なんと、一緒だ。次の人、頭から刺された。それの電池ダブルハンマーあんま見たことない。いや別にできないだったらその、でき、あ、そう、やっていないか、無理なレベルまでやっとけ。まあでも全力で成功させたいよね。いや、光るかもしれないし、俺光るにめっちゃかけてるかもしれないから。確かに。なわけないっす。なわけない。絶対違うっす。なるほどね。じゃあ騙されちゃいけないんですよ。いきます。まあ、ここでミキトさんが着火できたら、うん、とりあえずそこで終了だろうね。それでミキトさんを引いたのかどうかが、うん、いや、俺高校だと思うな。うわ、めっちゃ怖い。一歩練習しようから。いきます。はい、そういうこと。いる今の。いるいるいる。戦略の戦略さ。あ、じゃあ2周目行ってもいいですか。ゆなちゃんはできないということでパス。はい、じゃあ2周目いってください。はい、で2人かな、孝太郎とミキトさん成功させよう。今2人とも成功させたら、そうあんじゃないから。そう、もう切れされるから。そればっかり。切れてない。切れたい人。切れたくないけど。やばっ。いきます。ちょっと怖えんだけど、これ怖え。いける。うまい。じゃあでも俺を引いてたら良くないんだよ。ではミッドさんを成功させなきゃいけないです。そうだね、確かに2人やられたらもうダメだもん。うん、まあ、いけるいける。いや、見せろ男。いけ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 。はい、いけ。くそーくそー。まあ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 動きましたね。ということで成功したのはコウタロだけ。はい、僕が誰を引いたかというとミッキーでーす。あー、ごめん。もうあの1本目のアップとかもちょっと嫌だったもん。やってくれーと思って。孝太郎が手回してる時とか動け。そうね、そういうことだったね。ということで僕は失敗です。よし、亀裂がちょびっとちょっと入りました。入りました。マジマジみたいな。ちょっと入りました。じゃあ、はい、次の人。はい、はい、僕です。はい、じゃあ未来用にしてます。はい、よし。僕が弾くのはこのやつだ。はい、OK。 リュカで。はいはいはい、じゃあ僕技いきます。はい、バー。おお、みんなこれできる。着火まるで。ちゃんが挑戦権がない。いいよ、挑戦しても。ルーターバンドする。おお。あ、まあ、首絞めてるけど、うん。え、いいね。お、オッケー。いいね。だ全員これでも止めてとか、もう全切れです。もう明日なし。明日の撮影。全切れです。え、俺もルーター使っていい？ダメな笑顔してる。え、超怖。いきます。いけるよ。さあ、おー、あー、なんか見越してる気がする。できませんでした。はい、隠してたかもしんないのに。なわけ。ロイターはダメだよね。もちろん。ちなみに初チャレンジ。え、人生スタート地面やったことない。マジで言ってんの。隠してるかもしれないな。ねえ、でもしょうがないからな、こればかり。よし、頑張る、いきます。初めて行けなくてしまう。はい、失敗ですね。強いか。はい、いや、これ俺に託されてると思うんだよ。どうだ。いきます。おお。
ルナちゃんが止めたの激アツ。できるかな、怖いな。行きまーす。あーあゆうなちゃんが止まればもう100だったもんね。でもよくできたね。すごい頑張った。腰持ってきてた。成功はミッキーだけ。僕が引いたのはミッキーだよ。イエーイ。このやつだ。よろしくお願いします。いや、なんか隠されてる気がしたわ。何かとやってるよね、一回芸中外。はい、二人。確かに、新進とかでやってる。そう。でもまあ、できるっちゃできるから。そうだね。で、ヒカルは知らなかったはず。まあ、逆にあざすで、ね。うん、そんな。まあ、演技してて、その時の顔は。あー、はめられた。俺もはめられた。あー、大丈夫。お見事だよ。みんながよくわかってるってことでね。じゃあ、次の人いきますか。はい。はい。いきます。基本も俺ができるものみんなできるからね。基本チョイスがむずいっすけど、君に決めた。これでいきます。 OK です。おいおい、いや、まず誰に言ったんだろう。ゆうなさん選んだら結構むずいと思う。自分ができなきゃいけない。でもまあ男子の中で一番体柔らかいからそっちも。ああ、っていうのもあるし、でその今の会話の顔をちょっと見せる。じゃあちょっとマジ体操競技寄りになってるの。うん、オッケーオッケー。あんばで。うわ、もうゆなちゃんもできるからね、あんばできるよ、ね、最近やってんだもんね。そう、最近ね。いきます。はい。みんな、これできる？やってみる。それはなんか三つさん僕はなさそう。わかんないから通信来てるか。ある、ある。可能性2人に絞ってる。うん、逆ギアの方で分かってる。分かってる。聞いてた。見てたし。見てたもん。見せてた。見せてた。見せてた。やべすぎ。いきます。ほら、うわぁ、うわぁ、一人で。OK。OK。簡単すぎたんちゃう。最高できるんちゃう。亀裂入るんちゃう。3番手、僕いきます。いけ。やば、誰でまして得意技だから。いけるぞ。あ、あぶん。ダメっすよ。これでアウトですね。うわー、得意技なのに。すごく、あんまが違うから。いきます。よっしゃ、いけるよ。いけるよ。これ俺に託してんじゃん。あんま得意やし。あんま損失ありませんし。あんま損失ありませんし。俺に託してんじゃん。いける、いける。よっしゃ、やっちゃえ。頑張ってる。おお、すごくね。ちょっと向きミスった。あ、うん、ね、そっちに降りたかったね。はい、はい、そうですね。ミスったっすね。しゃがんばっ。スーパー、はい、取ったら来たれ。練習のせいか。せーの。いいね。こうでしょ。そうそう、手のひらでね。せーの。お、お、あ、よいしょ。成功者が俺だけ。あとで僕が引いた人物はシダックス。うわぁ、マジ。君に決めた。これでいきます。俺コウタロウだと思ってた。俺コウタロウはもう衰えててくれと思って。うわぁ、おぉ、じゃあもうしっかりや。しっかり、すごしっかり読まれてるやん。コウタロウだろうから、石でもやったろう。いや、たくみは意地でもやってくれる。くそー、そこまででも。全部読まれてやる。すごい分析。俺じゃなかった。でも、ミキさんも焦ったでしょ。結構危なかった。そこまでいけるのと思っちゃった。うわー、じゃあ成功。成功。すごい。じゃあ、次の人いきましょう。
です。難しいの言った。まさ1個じゃないとダメなんですかね。なんかプラス10なんて。ああ、なるほど。とか。あ、確かに。なんで作戦会議してんの？カメラマンなんか、ちょっと加担する癖がある。企んでたのにな、今カメラマンって。結構、運ゲーなとこもある。うん。ね、多分さっきから元気なくない考えてる亀裂入れたくないなさっき入ったもんね。そう、さっき入ったもんね。いやっす。はい。これみんなできるんじゃないの。来た来た、いい成功。あの息ちょっと苦しいの我慢してるみんなできるからね。確かに。もう一回、もう一回。ああ、いやっす。はい。おー、みんなこれできるわけないでしょ。うん、できる。これはできるでいい。できる。はい、やってみます。大丈夫。いや、その運です。いや、そうだね。あ、チャクピー、チャクピーですよね。チャクピー、そうですよね。そっかね。そっかね。いきます。全然誰でもありえるね。ああ、言うよ。本当運だ。本当に運だ、これ。いきます。決めた。まあ、完璧。しゃあ、でも二人止めたらもう。そう、止めちゃおう、じゃあ止めちゃえ。これ多分、自分ダンスは。自分ダンスだね。ちょっとずつ変だよ。俺が選んでる。これミキトさん下手すぎて前指導してもらったから、あー、成果出せっていうことな気がする。あーやーね。イエス。9秒止めたら勝ち。それおーしゃーせー。不審ではあった。うん、さあ、よししゃ。お、失敗やがなってしまった。まあ、やるよ。何でいいの。いいよ。おー、やっとできたね。じゃあ成功がコウダロウとヒカル。うん。実際ミッキーが引いたのは誰ですか。僕が選んだのはヒカルです。おー、あー、あ、でもそうか。まあ結局です。あ、僕が阻止しました。そう、よ、マジコウダロウのおかげ。さっきヒカルが言ってくれた通り。すごい。ああ、すごい。止めろよっていう。あ、そんな気がした。さすがが仲良くなってより深まった、うん、いつでもできるって。いや、でもよかった、すごいね。じゃあ、最後。はい、ヒカルちゃん、お願いします。いきます。じゃあ、技を考えてもらって。か。お、おお。いや、男の4人のうち1人めっちゃむずいなのね。むずいよね。うわ。はいはいはい。グッピー。すごい。やってみる。やってみろ。一人揃ってる。僕でしょ、こんな。誰。うん。笑ったな。笑ったやついるな。いきます。ハルダムーズ。これはできてる、できてない。片足着地がいったらダメ。はい、はい、片足かマシで全部バラシ。ああね、いきます。これでも勢い良かった。いい止まらず行ってたからすげえ。
ダメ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 。じゃあミキトさん、うん、されました任せて、俺これできるしかしてない。ワンチャンミキトさん説もあるからな、感じる、期待されてるの。いきます。うわっ、うわー、うまっ、うまっ、めっちゃうまいけど、あれ感じたもん。おー、すごい、本当にやっぱ余裕なんだ。これできないお家とかじゃなくて、うん、難しい気がしなかった。じゃあ成功者はミッキーだけ。期待されてますように。じゃあ選んだ人発表してください。お願いします。じゃあすポツ。違うのか。違った。違う、違う。ミキトさんめっちゃ悲しいですね。なんか変に勝手に責任感感じてできると思った、うん、うわぁ、俺だったが、やっぱりね、普通だとみんなできるかなって。ああ、遊び子論外だったらしい。もし入れてなかった、そのためにこいつはもう何でもいいから、何でもできないから。亀裂が入りました。入ったね。はい、ということで、はい、誰々だけこれできるでしょ選手権、成功者は誰だ。この2人はみんなのことを理解してるということで、素晴らしい。嘘だよね、横動画多分ね。確かに、見てるから、ね、めっちゃ見てるからね。めっちゃ見てるからみんな。そういうことか。そういうことだよ。この残りの3人はもうちょっとお互いのこと見ていきましょう。行こう。はい。まあ亀裂は直していきましょう。うん。ということで今回コラボしたデカプリチャンネルと平井、あ、再来。平井は言うなんだ。平井が言う。違う。はい。ということで今回コラボしたデカプリチャンネルと平井は言うなチャンネルは概要欄に貼っておきますので、ぜひチェックしてください。お願いします。おでしょ。シャープ。イベントとか練習にも呼んでね。